ジャンナビリーチ。スモ。プロ雀士もやっている本格派オンライン麻雀ジャンナビ。アイマン。はい、戻ってまいりましたね。はい。どうでした？ボコボコされて。はい、快感。いや。そう。サンマトラウマですね、もう。トラウマ。サンマトラウマになりますね。いやいや、メンタル弱いでしょ。これ朝トレですよ。朝ピントレーニング。この差なかなかないですよ。ホーハイ見ててこの差になって3回戦折り返したことないですよ、多分今まで。疲れた。疲れましたわ。純子ちゃんどうでした？いや、もう強すぎましたね。あ、でも純子ちゃんもうメンチンとかテンパってたのに、ね、もう途中で上がられてゆきちゃん上がり倒されて。朝ピン課金しとった、今の休憩中してないしとったしとったりやるにでもやからね、気持ちよかったでしょうね、朝ピンはね。いや、ちょっと痛すぎました、痛すぎた、そうそうそう、ちょっと体感が強すぎた。そうそう、ソフト M やねんね、ソフト M 小さくもやろ、しばかれた。チャイナ君来てください、なんぼでもしばきます。はい、純子ちゃんはどこのお店でした？住之江の、住之江区の麻雀、はい、僕頑張るです。はい、住吉大社の駅から徒歩10分ぐらいのところです。で、女流の、ね、方もちょいちょい、うん、そうですね、ね、来てますよね、イベントやってて、貸し宅もいっぱいあるんで、よかったら、うん、はい、ぜひぜひ住之江に行った際には、住之江大社、住吉大社、うん、え、住吉大社、住之江公園からでも行けるけど、住吉大社みたいな、ね、住吉大社駅にの近く、はい、私も何度か行かせていただいたんですよ。ゆきちゃん嫌いでしょ誰ともに嫌われたんじゃん、ゆきちゃん、あんだけ暴走したから。もう道卓拒否や。え、道卓拒否ね、メンタルメンタル弱ピンですね、うん、デルピンになって、あ、なってた、さっき普通に純子ちゃんとゆきちゃん普通に二人とも可愛いから、なんかめっちゃワイプこう打ってた時にデルエージしてもらって、みんなにキモピンとかめっちゃ嫌いだと思った。どんな顔して打っていいかわからないですよ、なんか。うん、怖い顔してても、あ、でも途中ゆきちゃんがめっちゃ上がってる時にむってしそう顔しだして、してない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 そうしとった気もするけどな。そろそろ対局準備整ったかな。ずっと営業スマイル、営業スマイルしてた。あ、シャツはいじったらん、普通じゃない、今日のシャツ普通に見えるな、なんかあんまりなんか普通ちゃう今日のシャツはポケットいじらなあかんの、ちょっと待ってよ。いやいやいや、まあ、変なもん入ってないですけどポケットいじってほしいらしい。せいぜい出てくるのモバコインカードぐらいですけど、うん、うん、モバコイン、モバコインカード、モバコインって何、グラブでに課金する。あー、さっきもしてたもんねそれのことか。はい、対局始まりました。ゆきちゃんが親ですね、ナースが親。はい、ドラがパッソ。どうせならまたね、さっきぐらい強かったらいいんですけど、うんさっきぐらいみんなで待ってましょう、みんなでボコってほしい。あ、ゆきちゃん黒くなった。あれあれ、カジヤンは、あ、カジヤンさんいい、なんだこれ、何これ、こんなハイパイなかったけど、人間力の差ですね、うん、はるちゃんもまあまあいい。ゆきちゃん9あんこ、うん、さあ、カジモトさんどっち切る、三蔵、三蔵からいきました。はるちゃんは、はるちゃんはかなりジャンキーですからね、もうほんまにジャンゴロジャンゴロお休みの日は常フリーに行ってますから純子ちゃんはフリーとか行きます？もうずっとお店、そうですね、たまーに行くぐらいですね。お、いい嘘入った。三蔵一枚飛んでるけど急走機、うん、さっきみんな喋ってやってたんですか、楽しく。あ、そうだよ、パーソードだ、パーソードラ、ね、あ、カジモトさん天敗だ。サブローベマチの、え、ここ朝便座ってた席じゃない？え、どこ？え、カジモトさん座ってた席違う？そうなん？うん、多分そうずるない出た、ずるいやん、そうした、はるちゃん、うん、ほんまになんかついてない時って自分が抜いた瞬間席良くなる、うん、なんかこんなこと言い出しました、分かるっていいなこと言い出しました。お、チーソーいった結構はるかは行きますよ、めちゃくちゃ行きましたね、結構行きますよ、振り点の、振り点の残ってるこの形でチーソーいったもん、うん、相当行きますね。カジヤンに挑戦状、
あ、はいはいはい、もう雀荘の引き戻してテンパった。テンパった、どっちに飛ぶか。あれ、あ、チーピン切ってリーチ、うん、スーピン、うわ、うまくいってる気に入らんのいやいやいや、これで関数ピン上がったらすごいな。はるかこういうの結構多いっすよ。どっちが勝つかな。ロピン、あ、カジオさん、リーチ白、うわ、ん、無駄市か、うん、リーチ白、羽は羽市3、4、うん、羽市、羽市、はい、カジヤンさん羽市上がりましたね。で、トン2曲、カジヤンさんの親番。裏目って宝珠というか、3ピン切っても宝珠ですからね、あれ。どっちにしろ宝珠です。虎が3層、席のせいじゃないですよ。だってさっき朝ピン座ってた席やし、カジヤンさん上がったとこ、うん、だから 僕がスーパーついてないから、梶本さんに変わった瞬間に手配が良くなる。なんか言ってますよ、どう思いますか男として負けてる太田、うん、太田朝ピンおこ、めっちゃ険しい顔してグラブっと今あ、今度ははるちゃん、はるさんがいいですね。スーアンコみたい、はるちゃん、ゆきちゃん、はるちゃん、ゆきちゃん、じゅんこちゃん、赤木さんはなんて書いてあるの。え、ま、私まだわからん。え、どうせ赤木由美でしょ、多分私は。かな、多分フルネームやと思いますよ。由美ちゃんにはなってないか。由美ちゃんに多分なってないですね。さすがに怒られるな、それ。え、別にいいですよ。ジャンサクが怒られるな。全然、赤ちゃん、赤ちゃん、ええな、赤ちゃん戻りたいわはい、カジモトさんはチューンが取れてなっていい感じ。ちゃんとね、花もね、見えるとこに置いて、さすがね、カジヤンさんですね。番組のことを考えてくれてます。ほんまや、見えるとこに置いてる、すげえ、はい、うん、やろう、あれやってなかったよ今からやろう、うん、あ、上がりました。はい、ちゃんはる上がった。ちゃんはる、うん、3000点何発、うん、3000上がりましたね。で、トン3曲、はいですね。親がはるちゃん、うん、酔いどれ、まだ今日は飲んでないよ。ドラがローソー、ヒルピンです。最近してないですか？やるタイミングがないんですよ。あ、やるタイミングがない。カジモトさんにちょっと番組裏書きされて。あ、機嫌悪い、大丈夫ですか？大丈夫です。あ、大丈夫だそうです。です、いろいろあったけど元気です。いろいろあったけど元気。うん、伊勢ユーミン、あ、魚谷さんユーミンで、私ユーミンやから、ちょっと実は名前違うんですよ。私も一緒やと思ってたんですけど。漢字も全然違うし、うん。なんか違うらしい。私も同じ名前を持ってた。誰がいいかな、親のはるちゃんはどうかな。ヒルピンです、視聴者が見てる見てる、同じ時間にね、うんうん、あのニコ生見られる人が見てくれれば、それはそれでね。私も見ました、ヒルピンご飯かけるやつね。そうそうそう、うん、駄菓子最近駄菓子ない駄菓子ない。うん、今日はご飯何食べた。今日はもう急いでトロロそば食べました、番組前。トロロそば、トロロそば、コンビニのトロロそば食べました。なんか最近3日連続ぐらいトロロそばの気がする。梶本さんの番組に来る前にコンビニで買って、そのままトロロそば、おはようございます。ちょっとね、暑くなってきましたからね。トロロそば美味しいですよね、うん、夏場はトロロそばが一番美味しいわだそうですもう老人みたいや、うん、いや、私もとろろそば好き。そこだけあった。お共感。お、いいサビ入った、ゆきちゃん。さあ、三蔵切って、リッチしない。うん。上がれ、で上がればできない形。これは、さて、パーピンか3ピン。まあね、想像の伸びとかあるから、パーピン切った方がいいのかな、うん。どっちがいいかな。どっちが伸びて嬉しいか。パーピン。うん、私もパーピン切る。まあね、3ピン切ればピンズ伸びるし、うん、パーピン切ればソーズ伸びるし、どっちでもなんですけど。でもね、本当に今日そのプロじゃないじゃないですか、この3人の。ゆきちゃん、あ、お、連敗した。ゆきちゃん積もった、積もった、さすが、さすが、うん、積も4丁。漫画、漫画、うん、漫画、そうそう、なんかもうじゅんこちゃんもはるちゃんもゆきちゃんも素人さんやのに、めっちゃみんな普通に強いんですよ素人さんって、うん、そう、プロじゃないんですけど、看板娘の3人なんですけど、え、なんで喜ばん、素人さんに喜ばれるとか変態やから。素人さんは、変態とかそういう問題じゃないやろ。
ジェンコちゃん今の変態やんね、素人さんでこんな喜ぶんって。いやらしいこと考えすぎやから。違う赤井さんがおかしい、赤井さんがいやらしいだけ。はい、ドラガちゃんもいいです。はい、ドラガちゃんで、はい、乱入しましたね。ほらみんな分かってくれてよかった。だいぶ今さらね、赤井さんの方が変態ですよ。いい、朝ピンが変態です、うん、ほら私も思った、太田、うん、はるちゃんがこいつっぽい。どっちも、まあ、どっちもかな、タイかな。カズさんが僕みたいなハイパーになってきました。なってきた。ゆきちゃんも、うん、まあまあ、今回はみんな悪いかな、うん、ね、よかった。やっぱ朝ピンが悪かったんや。僕だけの放送やったらこんなコメントならないですからね。だいたい赤井さんの。いやヒルピン、こんなね、こんなやばいコメント出ないですもん。あ、うん、嘘、出てるよ。なんか今表示されてるコメントの何割が、ん、何割がね、うん、ちょっと披露宴コメントか。じゃあ私がしよう、ヒルピンにこのコメントガーって書こう。はい、テンパイ、はるちゃん、リャンソー、リャンソー、はい、リャンソー待ち、Bのみ結構、うん、いそうかな。あ、1個抜いてるわ。ちゃんはなおと年してもある、うん、松本さんはこれはちょっと勝負いけないですね、うん、ヤウンソーいいんじゃない、結構いるよ、うん、拾わんとこ、うん、ね、さっき全部拾えるコメントやったんですけどね、朝ピンさん来た荒れますね。なかなかはるちゃん積もれない。山六、おお、山に6も積もり放題や。しかも嘘が全部、うん、全山あるかに積もり力あるか。梶本さんは5休憩。そうですね、梶本さんちょっといけないですよね、うん、まあ、チートイで回ってるのかな、チートイで回ってるかな。そうはまだ厳しい。お、お、スワンコなるよ。お、お、お、いいぞ。イシャンテン。イシャンテン。お、ユキちゃんリャンソー。あ、あんこ。あんこやけど。あんこやけど。フーピン4枚飛んでるな、ジャンピン。ちゃんがドラやから切りにくいんか。ジャンピンはまあまだ切りやすいですけどね、うん、パーソーの方。ワンチャンスをポンしない、信じた。あー、ここに嘘きた。ポンしてた、積まれてる。うん、耐えた、耐えた。どっちでも積もってるわ、わかんわ、仕上がってるわ。リズもドラドラ、はい、はい、2つ目、うん、マンガンね、マンガン上がって、なん2曲、梶本さんの親番、うん、慣れてますね、やっぱりね、うん、ノラがトン、え、下ネタ言うの、実況くんって。実況くん下ネタしか言わない。あ、そうなんや。なん、私と別に、私と一緒ですね。どっこいどっこいですね。タイやタイ、どこがいいかな。あ、ゆきちゃんちょっと手配が落ちてきた。はじもさん、お、いいですよ、いいっすね、うん、一応いいシャンテンか。じゅんこちゃん起きてるよ、横いるよ、ちゃんと寝てないよ。なんか喋って、なんか喋ってほしいみたいです、うん、じゅんこちゃんのファンが見と。じゅんこちゃん今日お昼何食べました。お昼ニンニクたっぷり入ったトンテキを食べて。トンテキ。やばいです、昼からやばい、口がやばい、うん、私もニンニクたっぷりのスパゲティ食べたから。朝ピンめっちゃ臭いんちゃいます、今日は。多分ずっと耐えてるんですよ、ずっと耐えてる臭さに。トンテキか、いいな。そう、住之江にすごい有名なお店があって、あ、お店の近く、お店から、うん、そんな近くはないですね。あ、住之江には美味しいトンテキ屋さんあるんや。すごい美味しいです。今度僕が行った後に行こう。はい。ね。あ、けど昼しかやってないです。そう。昼しかやってない。連れて一緒に行きましょうよ。うん、行きましょう。ラッキー。お昼2時間だけしかやってない。
純子ちゃんとのデートゲットした池田屋だっけか池田屋っていうか池田屋池田屋ではない塩昆布の美味しい店すごいな塩昆布久しぶりに聞いた塩昆布分かんないですねハルちゃんハルちゃん仕掛けましたハルちゃん何本ダブ何本ダブダブかダブないな、うん、でだいぶグケグケしてるけど、うん、全然気にしない気にしないハルカは気にしないあニンニクの醤油漬け食べたいな美味しそうやなうんお酒と一緒にねいいですよね共に純子ちゃんお酒飲むんですか結構飲みますねそう飲みに行きましょう行きましょうこれで、あ、これはジーピン切る、うん、小田本さんは、うん、梶本さんがはるかがイースを仕掛けましたねあ、そうか、これで換算像多分誘ってもらえず行きますもうええよもうええ怒っとスネピンやスネピンすぐ怒るもうええねすねてますかもうええねお、積もったはるか、ダブナンダブナンドラドラうん、テンパネねこれ積極的に仕掛けていってよかったですね、うん、この換算層積もって2004戦うんいい上がりですそしてオーラスなりましたね親がはるちゃんめっちゃ平たいなうん平たい丸いほんまやアサピン呼ばなじゃ絶対いかへん絶対いかへん嘘割り勘じゃないと来ないらしいですねはいドラがパーピンゆきちゃんもいいんじゃないうん梶本さんもちょっといや上がれば OK か梶本さんは上がれば OK うんうんゆきちゃんが急に手が進まなくなってきためっちゃ盛り上がってるやん朝便が怒らへんっつったら点数ね入力がね今日ちょっとね体調悪くてお休みでヤゴさんがスイッチャーと両方やってるんで、うん、ちょっとね、はいはい、今日はお願いしますそちらでいいですよ僕が行くって言ったら下心って言われて行かんって言ったらスネトって言われてどう言っても僕は多分マイナスにしか拾われないんですそんなことないやんなそういう運命です僕は嘘から展望いや合ってるよ、うん、3万5000円見た感じは合計は合ってますけどね合計は合ってる梶本さん染めに行った染めに行ったけどこれ染めに行っていいよ梶本さ ん, んいいよ全然2セット上がるのがめちゃくちゃ大事な場面ですけどねうんいいね男らしく梶本さんがやると男らしいって、うん、男らしい僕がやるとアホって言われるうん、太田展望ほんまや隠しとんな。いやらしいな、はるちゃん。そう、あー、してる。いじってもらえるうちが花。ね、それはね、いじる側の人がよく言うんですよ。でもほんまにそうやと思いますよ。無視よりね、全然。まあ、ね、うらやましいわ、そんだけいじられて。入るかな、ピンズ。お入ってない。ちょっとピンズ来た。3,4,6 なってた嘘、うん、3,4,6 100点もないけど100点もあ3,3,2ごめん指が点数と、うん、点数として多分反応してる、うん、えお金持たずに赤木さんとご飯行って怒られたいとかひどいやん私怒らなあかんやんそれ梶本さんのイース上がってたんちゃうのうわなんかディスり出しましたよ梶本さんのことあ、ゆきちゃん上がった。ゆきちゃん上がった。なんとリーチしてた。しかもいつの間にか。うん、風本さんから上がって6000点。あ、6000。あれ続行？あ、続行やなこれ。あらま。足りひん。あらま。帰りとん。帰りとんでゆきちゃん親。おー。帰りとん。初めての帰りとん今日。ドラが花。超あれ今のイチャイチャなんや何やったの怒られたかは思った、そのうち呼吸してるだけで怒られた呼吸してるだけでやばいなそれ昔ね、うん、子供の頃よう言うてましたもんねなんか何そういうしょうもないこと空気がもったいないと
え、そんな初めて聞いた。え、ジュンコちゃんありました？そんなないですよね。初めてです、うん、私も初めて酸素がもったいない初めて聞いた。それ遊びの学校だけでしょ、うん、地域性やと、うん、地域性かな。どれが早いかな、うん、いい嘘入った。ゆきちゃんはチューンが統一で、お、むちゃくちゃいい形。仕掛けたらね、もうすぐ、うん、もうテンパやね。もういいシャンテンや、うん、ゆきちゃんはつもぎり。梶本さんはなんとね、うん、白をね、地風のなんと白仕掛けたい。お、これ白、ハクポンしましたね。梶本さん、ハクポンしてイーピング、うん、まあ、今回はね、点数がいりますからね。お、いってすんな、イーピン切り、うんうん、これはもう一つですね。おお、いい形になってきた、うん、やんぱそのギャル。これはるちゃんいいんちゃうか、うん、さあこれでやんぞ。危ないで、早く切らな。早く切れるかな、処理できるかな。いや、もうずっと引っ張っちゃってるから、多分あんまり切ろうと思ってないやろうな。これもうトーンいきましたね。もう一回一曲いこうっていうことですかね、梶本さん。このジャンズ危ないでね、え、早く切った方がいいけど。 あ、パストポン。梶本さんがテンパイだ。なんとパーピン。でもこれ上がってももう一曲ですね、うん、これはまあさすがにジャンズを切るな、うん、耐えた、うん、耐えた耐えた。あれ、パーピン宝珠ですからね、うん。で、はるちゃん多分こんな絵形に入らなくて今イライラしてるよし、お、来た。これどっちで曲げるかな、ウーピンの方で曲げるかな、多分。どうやろう、イーソー狙いちゃう。イーソーでいくかな、うん、イーソー、イーソーとスーピン。さあ、で、ゆきちゃんはゆきちゃんもテンパってるな。スッチーピンで追っかけるかな。スッチーピンで追っかけた。さあ、梶本さんは青。青は行く。これはもうね、みんなも行き合いですね。うん、あ、怒った、怒っちゃう。怒っ。怒、うん。でも安牌ないんちゃう。どうそう。行きづらいんか。行きづらいけど、まあでも親だけやな、当たるの。大体は。行った。行くんちゃう。行った行った。うん、あー、いそう。おお。リーチドラドラ。リーチドラドラ6000は6000やけど、うん、リーチ棒があるから、うん、リーチ棒があるんで、ね、お、遥かのトップで終わりましたね。うん、よーね、うん、うん、遥か上がった、うん、やりますな。なんかもう女の子強いですね、うん、だって純子ちゃん1回トップやって、はるゆきちゃん2回、はるちゃん今1回、うん、ね、女子の連帯が続いてますよ。嬉しいな。めっちゃ挙動不審。え？めっちゃ挙動不審って言われて、うん、もっと挙動不審になろうか。え、なってもいいですよ、うん、私はいいけど、純子ちゃんに何思われても知らないですよ、うん、ねえ、最後ね、まあね、みんな行かなしゃあなかったしね、うんうん、キャバ嬢に挟まれた。キャバ嬢に見える告白されてるやん、愛してるって。女の子ですかね。女の子？だいたい男の人でしょ。ん？ん？アサピン愛してるって？関東の人じゃない？愛してるって、だって関西の人って言わんしょ。言います？言うの？アサピン。言うときは言うんじゃん。嘘、純子ちゃん言わへんやんね、関西の人って。え？好きやねんとかじゃん。え、言う人はけど言うんじゃん、うん、へー、そうなんや。純子さん、赤木さん、遊びに行って席変わってくださいなんで分かった、純子ちゃんに言われた言われたことないんかって言われる。え、何を好きやねんって。あるある、愛してる、愛してる、愛してるは言わへんやろ。え、分からん、東京の人と付き合ったことないか分からへん。関西の人でも言う人は言うやろ。てか、まあ、その関西弁で言うやろうけど赤木が不憫言われた、うん、な、言いに来て、お店来てはい、どうかな。ゆきちゃんに、梶本さんね、ちょっと意地見せたいですよね。うん、梶本さん静かな、なんかおとなしいな、顔が、うん、あんまりニヤニヤしてないですね、うん、してない。あ、ちょっと、うん、笑った
多分はるかがねめっちゃ喋るんでね、はい、うん、うん、全然いや、あかりさんとね、はるかさんと梶本さんとかのタッグになったら永遠に喋ってるやろ、永遠に多分喋ってる。めっちゃ多分ちょっと出禁になるかもしれへん、セットとかで言ってもうるさいかも。お、チーズを入ったやん。じゅんこちゃんのファンがもう席変えて言うと、あさびんと私もう実況くんでええわ俺実況くんと変わるわ、ファンの人はそう思うよね。うん、結構おチートっぽくなってきたな、梶本さん、うん、でもはるかの形がいい。お、テンパイ、あれ日せずリャンソー、なんでお、うん、何かが見えた。リャンソーが3枚飛んどかいいやとか、あ、ほんまや、そうだや、うん、あ、でもつもぎリーチした、うん、リャンソーの親父リーチやな、リャンソーの親父やな、リャンソーの神、ありがとう、押して押して、はい、お、お、チートイ、チートイっぽいけど、ちょっときついな、うん、これチーピンから、うん、現物リャンソーの女将、女将女将ってなんかいいな、なんか落ちた、じゅんこちゃんが怒ってるんちゃう、もうピン横やから早く変わって言うて、変わる本気やん、本気にしだした、すね出した、お、スーピンを切った、いったな、お、これは、お、スナンコ行こう、スナンコどうする、これはチーソーチーソーかスーソーサンド、うん、ちょっと熱なってきてませんか、ジャンさん、熱なってます ね、あれはちょっと、うん、熱なってきてるわゆきちゃんは、あ、でもジャンゾー吹いてやもんね、三蔵、お、三蔵通った、これで、うん、お、これでいった、赤城さん、いった、白チーソーとか、白チーソー対リャンソー、リャンゾーは1枚あるのか、リャンゾー1枚対対白、白1枚、お、お、行くで、数値いそうで通るよ、サブドピン、うん、こんなめちゃくちゃ当たりそうな顔やけど通るよ、3ピンやけど、でもちゃんと1通の方でリーチするんかな、ゆきちゃん、ね、9ピンが 100% 通るから、うん、普通は9ピンの方がいい、ゆきちゃんの髪サラサラやな、綺麗な匂いしそう、髪がアップ、お、リーチしたすげえ、これ、うん、みんなリーチもうみんな嫌がっとんやん恐怖やな、これでも数値いそう、そんなないんちゃうん、これ、あ、アジモさんが使われましたね、さすがゆきちゃん、リーチ、うん、1つ、1、2、3、ハネマン、うん、イエーイ、ハネマン、これね、さすが、ナースは違いますね、だってあれ3ピン切りにくいもんね、ナースじゃなかったら多分9ピン切ってますわ、ね、うん、確かに、うん、サラサラナース、髪アップしたら鼻息荒なの、荒かった、うん、荒かったそんなバカな、だってなんか息かかったもん、手に純子ちゃんも絶対モテるわ、なんで両サイドにかかるの、ゆみちゃん今日対局するよ、後で、うん、朝ピンボコボコするから見てね、両サイドに息かからへんな、さすがに、いや、かかったよね、純子ちゃん、うん、ほら、ほら、純子ちゃんがかかってるとねんから言わせへん退場、レッドカード出た今ボコボコにしてマジ引くわ面白、あ、梶本さん、お、いいぞ、うん、はるちゃんもいいかな、うん、おお、めっちゃいい3層入ったやん、さあこれで、お、さすが、キューピンパーピン、キューピンパーピン、これで、うん、パーピン、いい形になってきた、うん、さあ、イースチーソーかな、負けた、はい、うん、いいですね、うん、これはもう優勝かな、うん、ここにイースを来たな、キューピンを切る、これ親やしね、まるちゃん上がったら
強烈やね。ん？ん？強烈？うん。これ録画じゃないよ、生放送。あ、つまりました。はい、リズも4。うん。羽根一。羽根一。いいな、羽根一。お、やっぱね。風本さんがちょっと飛びの危機やぞ。次、おやまん振ったら終わりやん。風本さんの。HP ね、減ってきたね。ちょっと男弱すぎんきょ。やっぱちょっと可愛い女の子いっぱいからデレデレして弱なってるんちゃいます、うん、ルールはね、防敗ルールを採用しています。うん、黒い、うん、なんかよくわからんな。ちゃんたっぽいけど、あんまりちゃんたしたくないし。ちゃんたはね、なんか、うん、サンマでちゃんたってほんまあんまないですよね。あんまりしたくないですね、やっぱ、うん、19杯どうやったら回しやすいけどね。みんな手が悪い、今回みんな手悪い方が実力出るんちゃう。カジモスさんもまあまあいいんちゃう、うん、形が。あ、でもハルちゃんも悪くないね、うん、別にちゃんととか変な、うん、お、ユキちゃんいいんちゃう。あれ、うん、テンパってるわ。うん、バスト待ち。バスト短期はちょっとリーチしようとしたけどやめた、うん、どうやね、でもあれ良さそう、うん、パーソンドだよな。うん、やし壁になっとうし、うん、このままでもいいぐらいやけどね。うん、リーピン短期にはせずパスの方が良さそうですね。なんか老僧観光やし。橋本さんが一緒にって、あ、これ時間の問題やね、多分。時間の問題かな。どうあ、シーソー引けば出ないけど。このパスは、うん、入り目で出れるね。うん、あ、でもむちゃくちゃ悪いですね今。はるちゃんプラス30。これどうするんやろ。感したスワンコに行った。さすがナース。おー、ナースの男気。ナースは男気が溢れてますよ。でもね、気強い女の人の方がいいですからね。ナースは。うん。うん、ユミタンのランチスパゲティ。ニンニクスパゲティ食べてきた。ジロー。ん、ジロー。ジローって私のお父さんの名前。嘘を切ったはるちゃん。スパゲッティって可愛らしいこと言っときながら、うん、実はジロー、ジローって知らん？ジローって知らない、何？なんかすごいラーメン屋。ラーメン太郎でしょ？ジロー、ジロー。え？ちょっとググってみやとね。うん、え、ジョコちゃん知ってる？うん、有名やな。ジョコちゃん知ってるんよ。みんな知ってるんよ。ティラノサウルス有名や。嘘やん。わからん。ジロー。同じぐらい。嘘。ラーメン太郎美味しいで。とりあえず女の人の行く店ではあんまりないかなっていう感じ。あ、でも私気にせえへん。この間猛暑一人で焼酎と餃子行った。2日前ぐらい、うん、すごいなそれ。全然気にせえへん、うん、おー、来たー。さすがや、ゆきちゃんやるな。ウーピンスーソー。 おカジンを追っかける。チートイだ。リャンピン短期、うん、ドア短期や。え、これリャンピン全山や、うん、あーず、うわ、こちらはーーリャンピン全山でウーピンが1枚。ざわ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 。梶本さんだいぶ有利やけど、うん、でも今日のね、うん、ゆきちゃん持ってますからね。持ってますからね、うん、これ積もったらもうゲームセットですよ。積もってほしい。これははるちゃんも降りたいよね。もう確かに直前のジャンボ出たのをポンもしなかったんですね、あれ。うん、ほんま男らしいわ。男気やな、うん、ウピン詰まっちゃえもん。マスダオブリ。うん。って言ったけど絶対分かってないよ。え？あ、やるやん、はるか。お。めっちゃやるやん。かわしたな。いいペーコー。かわした。うん、三つ。すげえ。いつの間に。ほら、あ、見せて。私つまんこうやってんねん。笑うと笑うと。もうあんたやめてよ言うて。おお、すげえ。言うてる言うてる。うん、今のうまいね、はるか。すごいいいかわし方したよね、うん、はい、ちゃんと見とけって言うたら。ん、すいません、すいません。トラがチーピン、ね、なかなかね、あの二人のめくり合いでどっちやどっちやって言ってる時にもう一人の方、うんうんうん、よく見逃すんですよね。一応ついとんやこれ。
調教してんねん。一応ついてはない。調教されてたわ。調教してる今。お、カジヤンさんいい。ハルちゃんは、お、本一っぽいな。お、なんじゃあれ。今のいいよ。すごいハルちゃん上がった。大きそう。ゆきちゃんも本一っぽい。ゆきちゃんも。うん。おお、第三元気。第三元気、ハルか。第三元気行くと結構時間かかりそうだけど。うんうん、いやでもはるかリアリストなんで多分第三元しないですね。お怒っと怒っと手が怒ってる手がおこや、うん、今日なんか集中力ないな。そりゃないわ。え、なんで。いやいやいや、え？なんでなの？この状況で集中力あったら怖いよ。いやいや、いつもホーハー私と二人で集中力あるやん、めちゃくちゃ。まあね、赤井さんはね。あ、私はあれもういいねんね。もう慣れよね。うん。倦怠期やな。倦怠期やな、もう。なかなか入らん。ペーは抜きドラじゃなくて花灰が入ってます。ペーは薬灰です。これはちょっと難しいかな。じゃあプロではないですね、うん、プロではない。髪の毛、うん、お、青が起こった。白が1枚入れてるだけかまだ、うん、うーん、天敗天敗と呼びたくない、うん、いや天敗取らなかったですね。うーん、これでもさすがに白切るかな。いいピン、あ、リャンピンちゃう、ピンから、うんうん、3ピン2枚飛んでるしリャンピンでしょうね。あー白、これで、あ、もうこれで観念してやめましたね。はい、うん、まあ数ランクいいシャンティですよこれ実は。おお、ちゅん積もったらどうせよ。あー、これイラってきてるわ絶対。おこ、おこ、おこ、あ、おこなんかカメラに睨んでません？うん、睨んでる。わざとやわざと、多分わかってるから。ゲータッシャですね、なかなか。うん、いいピンもね、でも、うん、山ですよ、これ。チュン、ニヤマやね。あ、そうか、いいピンはこうやった、うん、チュンがニヤマで、ローピン、パーピンもローピンがあるな、まだ。高めがニヤマ、うん、お、あ、ゆきちゃんがチュン、チュンを仕掛けた、はい、で、これでウソを切っていいすそうかな。どうするかな。あ、違う違う、ごめんなさい、三蔵頑固やったわ、ごめんなさい、ローソーか、うん、まだかな、うん、まだです、いいシャンテンでした、うん、ごめんなさい。さあ、梶本さんがこれでイスチーピンでリーチ、リーチ、はるかが積もってきたのは何かな。ヤンゾー、いけいけ、わあ、危なっかしいけど、おお、ここは崩した。うーん、まあ梶本さん点数持って、おーっと一発、うん、一発ズモ、リーソクズモ1,2,3,4,5、リーソクズモ1,2,3,4,5,6,7,6,1,2,3,4,5,6、うん、倍マン、倍2ソク裏、倍2、うん、うん、まあさすが梶本さんですね、うん、これは持てる、回してね、うん、上手、うん、でトン三曲になりました。親がゆきちゃん、カジモトさん何歳ぐらい、何歳やろ、40ぐらいだと思われますが、うん、聞いたことはない、はい、俺のゆきちゃんがあってもう言われてるやん人間力の差。28ではないと思うわ、多分。どうかな。ちょっとスルーしてみよう。赤井さん麻雀歴35年やからね。そうですね。私は大体35年ぐらいやってるから。20歳ではないかな。お、梶本さんめっちゃいいですよ。お。うん。はるちゃんもいいシャンテン、ほんまや、めっちゃめっちゃいいまでは、2人いいシャンテンです ね、はるちゃん、はるちゃんと梶本さん、もう、うん、梶本さんやる気のある積もり方してきた。
うん、いくちゃんいいチーピン入る。ラスチーピン入った。お前ラスチーピンや、うん、パスを切った。これは何、まあ微妙なとこですけどね。ケローかな、チーソー、まあ、京都相談みたいな感じですけど、うん、うん、さあどうする。そう、一気に染めを見て嘘を切るか、うん、まあ、嘘を引っ張ってキューピン切るかぐらい。ゆきちゃんのスタイルで言うと嘘を切ると思ったんですけどね。スピン切りでもいいですけどね、うん、結構ね普通にメンツとかでできててもさっき崩して大きいで言ってたんで、うんうん、あ、嘘を切るのが一番上がりにも近いし、そうですね、広いですよね、うん、まあ、ここはパーピン切り、うん、なるほど、なるほど、うん、はるちゃんリーチしましたね。ペイと急走のねいい街ですね、シャンポン、うん、どうかな。ペイは1枚山か、1山、うん、急走は、急走は2山、じゃあ3枚山さんやったらね十分、うん、今日朝ピンいじりは OK だけど赤木さんいじりは NG。 優しいな僕は OK ってよかった、なんか女子で耐えた。待て、はい、はるちゃん急走を誰が許可したんですあ、昨日説明会があったそうです。はい、はるちゃんの上がり、はい、毎日、うん、ハネマンちゃうかな、ハネマン、うん、ハネマンやね。で、難入しました、カジアンさんの親。はるちゃん絶好調やん、ドラが数走。ジャンゴロ強いなぁ、うん、勝本さん上やけどあんまり良くないかな。お、いい、お、これでず、いい、全チーピン入ったら大きいな。あ、ジャンサ界隈でうん、ジャンサ界隈で花灰が、あ、真ん中にあるやつ。おぉ、気づいた気づいて通って、なんかだ、なんかだ、うん、チーピン、うん、染まりそうやね、染まりそう。今日のワイプって親抜かれてんかな、そうなんかな、一応基本は親かな、そうかもしれない、うん、ゆきちゃんはハズがあんこ、はるちゃんは本一、ハズが取りつった。嘘を切るかな、いらんけど、うん、どうでしょう、嘘かな、一品三品かな。ゆきちゃんね、結構ドラ大事にするんですよね、うん、うん、それでピシャン点かな、ドラ大事に、うん、なんかさっきもね赤1個浮いてていらないんですよ明らかに、うん、でもくっつくみたいな置いとったらですげえなー言うて、うん、今回切ったな、でも今回切りましたね、ちょっと調子悪いなってなってきたんですかねジャンサク就職できる、ジャンサクに就職はね一応、うん、できる、ものによっては大相談って感じです、職種によっては。私も就職しようかな、じゃんそう、じゃんさく、お茶くみます、お茶くみできる、できる、僕のお茶くみ、え、僕のお茶くみ、それは腑に落ちんかできるな赤井さんお茶入れてくれてやつ、これテンパし、テンパではないないな、うん、大阪塚本、塚本はね大阪から一駅ですね、JR で一駅、 JR か、うん、JR で一駅近い。ゆきちゃんウッパーピン電波、うん、うん、さあはるちゃんはサブロッソー電波、うん、サブロッソー対ウッパーピン、梶本さんは電波してない、いいシャンテン、お、電波た、これで電波た、いいね、いいスーピン、これいいんちゃうか、いいスーピン強いな、強いわ、もう行くしね、もうみんなプッシュ、キューピン、うん、花さんなんですねこれ、うん、
無視した。もうみんな親に無視。いいそう。うん、もうみんな全部行くんちゃいますもう引き合いやね。あ、そうだ。安藤さん。うん、おお。安藤さんさすがやな。リーズも1、2、3、4、5、6。リーズも6。うん、倍マン。突破。親の突破。で終わりましたね。ゆきちゃんが飛びで。はい。いやー、うん、ねえ。はい。誰かさんと違うよね。はい、うん、ねえ、もういいっす。え、僕はいいっす。拗ねてるよみんな。もういいんです。ちょっとね、拗ねたらね、じゅんこちゃんね、うん、なんか朝ピンが下がったら帰った。うん、拗ねピン。あ、帰ってきた。ここの傷が癒えたらしい。うん、何して怒られとうで、純子ちゃんに何してんよって。何もしてない。セクピン、セクピン、セクハラピン。やめて、もう最近逆恨みで刺されるかちょっと心配やん、ね、最近怖いですよね。怖いです、怖いです。うん、ね、うん、あのアイドル事件とかいろいろあったんで、うん。私もそれで怖い、最近。ね、だから、あかりさんファンの人に僕刺されんか逆に逆恨みで怖いですよ。え、私も自分刺されたくないから、それやったらサピン刺されてほしい。あ、純子ちゃんごめんね。大丈夫何が、うん、朝ピン刺された。朝ピンのタイプは純子ちゃん。うん、そうみたい。ねえ、はるかの2連勝かな、でも一応、今の。うん、うん、うん。そうかもしれへん。ねえ、これで、うん、なんか優勝争いが若干2人になってきたかも。あ、女子の2人。あ、赤井さんまだ打ってなかった。うん、そうやね。まだ。私のタイプ朝ピン。じゃあ、はい、3回目。やりました。相思相愛ですね。はい、ドラが老僧で親がはるちゃん。もう1ミリも心が止まってないな。おえいや今倦怠期やからさ、ほら。まあね、うん、まあねってなんやろ。えめっちゃ適当に返事したわけ。ん ?2D って何 ?2D。2D って何、あの ?3 次元が立体で、まあ、だ普通のこういう、うんうんうん、普通の世界で、うん、2D っていうのは漫画とか。なるほど。そうなんや。パソコンの中とか。あ、なるほどね。うん。ん？なんで私がサッカー好きって知ってるの？すごいな。仲直りの中したよもう。やめて支えるから。ほんまに支えるからやめて。ニンニク臭かったです。ニンニク臭かった。そう。気をつけよう。次からね、食べてきたらダメですね。お、はるちゃんメンツが結構できてる。ん、お、はるちゃんテンパイ、これもそれはいいかな、うん、あーでも嘘が土俵なのかちょっと難しいね、うん、おー、外した柔軟、うん、なんかプロっぽい、プロっぽいねこれ、うん、あ、ブログとかプロフィール見てくれてるんですね、ありがとうございます。身の危険を考えてやってって言われて、ちゃんこちゃんヒート、確かにヒート、ずっとヒート。松本さんはいい層を切った、うん、おっと、ローソー引き、さあどうする、うん、とりあえず9ピン切ってリーチ、リーチ、ブーパッソ、うん、ここはリーチしましたね、うん、ブーパッソ対反浪ピン。なんか不満そうやけど、うん、だいぶ不満そうなリーチしてるけど、ガオガ、笑そうでもあ、トンかなみたいな、僕のプロフィール誰も見ないから大丈夫です。うん、気になるでしょう。本とかに書いてたんじゃないです？ね。まあ何かしら、ね、何かしらちょいちょい書いてありますけど。うんうんうん、ね。梶本さんも転敗してるんですが。さすがにね、ベンチーソードアゼロ。ドアゼロペンチーソーで親相手にか、さすがに厳しいな。そうですね、いけないね。チーソーで出たと。ほんまや、チーソーテンパイしてか、2件リーチになってる、いつもよりごめんなさい。2件リーチで。反動ピン対、ブッパッソー。梶本さん、これは。またでも、振り手ですよ、振り手。しかもこれ当たる、はるかに。うん、イースピン振り手ですしね。おっと、ローピン、うん、さすがやな、坪田で。ゆきちゃん持ってるわ。5-1、うん、リーズもいいペーク、5-6、うん、ナースの羽、
じゃあ倍前ね、倍マン、ナース倍マン、ナースの倍、うん、やる。差し入れは焼酎かワイン希望です。はい、と2曲になりました。うん、うん、親がゆきちゃん、ドラがなん、途中から見たけど、アサピン赤いの、赤いのとか別にいらないっす、むしろテンパって欲しかったっす、ただあ、ケーキとか言わなかったね、差し入れ知らんかったテンパイしなかった。純子ちゃんは差し入れ何がいいですか、お店に持ってきてくれるなら。私もけどお酒がいいです。お酒ですよね。で、アサピンケーキとか言うんでしょえ、差し入れ、ね、時計怖いから時計絶対だ時計か、しかも送り返しても刺されるやん、絶対嫌よ以外やね。お、ゆきちゃん赤いよ。抱き枕カバー。今度朝ピンのおかけしよう。あったらあったら使うかもしれんけど。抱き枕？抱き枕カバー。うん、あっそ。梶本さんはちょっと苦しいな。うん、ねえ、梶本さんが。なんだかんだで僕と同じようなポジションに、うん、なってきましたね。でも梶谷さんプラス6やから耐えてますよ。あ、全然耐えてるわ、全然耐えてる、お前全然ちゃうわ、格、うん、が違った、うん、お、はるちゃんいいぞ、形が良さそう。 お、ゆきちゃんはピンズ、うん、梶本さんどうする、チートイも見えてきて、リャンピンはまだ引っ張る、うん、さあこれでゆきちゃん吐くポン、うん、リャンピン切るとさらにポンが入りますが、うん、リャンピンポン、さあ、うん、間違いんかな、これ大丈夫かな、ゆきちゃんキューピン切ったらあかんで、キューピン切ったらあかんで、キューピン切ったら多分上がれんよ、キューピンか、頑張れゆきちゃん、いやキューピン切っても上がれるかもしれんけど、うん、普通はウーピンやぞ。あ、止まった、配信が止まった、キューピン切っちゃった、止まってる間に切っちゃった切っちゃったね、仕方ないね、まあまあ、うん、いつもね、ナースのね、本業がありますからね、ナースの本業、はい、ナースのお仕事してもおりますんで、いやでもこのまま積もるかもしれん、うん、高め積もるからゆきちゃんは、そうそう、ウーピン積もるかもしれん、うん、多分梶本さんとはるちゃん、え、ピンズやばいな、これ思ってる、ピンなかったわ、これ、うん、更新したら動いた、お、止まってるけど更新したら動いたと、うん、うん、うん、動いた動いたツイッター開けるのやめろ、うん、さあこれは、うん、どうしましょうね、パーピン切るとサブローピンになったり、ウーピン切ると振り点で、うん、まあなんか、まあね、広い、うん、広い振り点になったり、パーピン、パーピン、これ、これは出上がりできるサブローピンですけど、まあ多分、うん、多分みんな打たないとは思いますけど、ちょっと行きにくいですよね。あ、でも梶本さんが行かない、行かない、行かない、さすがに行かない、行かない、うん、かわいいね、すごい。お、今、まだ、あ、まだ、あ、ティーシャンテンか。うんあちゃんも厳しいけど、うん、もうね、はい、みんなって2人絶対、おー、止まった、白本一、1,2,3,4、ハネマン、ハネマンか、9000オール、オールは1万オールなのかな、これ9000オール、9000オールですね、はい、はい、おー、ゆきちゃんがまた乗ってきましたね、7万点超え、うん、ねえ、はい、男性陣が苦しいですね、今日は後で梶本さんとね、はい、大会決定戦が待ってますか、待ってますか、でも私まだ打ってないからちょっと怖いんですけどねちょっと胃が痛くなってきましたね。ドラがローソ、これは最下位やと罰ゲームとかあるんですかどうなんですか、何も聞いてないですけど、サピンラストやったら何させる、なんか 僕だけ罰ゲームありそうで嫌なんですけど、ね、僕じゃなかったらみんな罰ゲームないのみたいな、
坊主、え、でもユミ坊主するのもちょっと無理やな。グラブル赤削除って最近めっちゃ言われるんですよ、うん、どっちがいい？罰ゲームでグラブル赤削除、グラブル赤削除か坊主どっちします？坊主かな、うん、ノータイム、ノータイムで坊主か。あ、すっぴん全然いいよ、別に全然、それはいい、坊主より全然いいな。お、第三元っぽい白を切りましたね。坊主マッチよりグラブル赤削除マッチの方が怖いですね。あ、そうなんですね、もう愛が半端ないですね、グラブル愛が。これは本一に向かってたが、ウーピンが来る。ここはでも本一に行きましたね。塩から仕掛けてるかどっちでもいけるはずだけど、うんうんうん、これでウーピンも切る。おお、うん、小野さん染めて好きですね、なんか見てたらね、はる、うん、ちゃんはいいチーソーが入る、感じそう入る。ね、ちょっとビンズ自体が弱いと思ってるのかもしれないですね。お、花花。これで曲げましたね、はるちゃん、イースピン待ちの先輩、うん、リーチしました。はい。そんで、うん、でゆきちゃんがチュンを仕掛けます、うん、けた。カジモさんはチュン切る、はい、ローピン。もうゆきちゃん全部行きそうですね、うん、全部行くんかな、怪しい。スーソー、とりあえずスーソー行った、うん、行った。もうスーソー行ったら行くんちゃいます、多分ね、うん、うん、カジモさんとりあえずこれはやんぞやね、うん、これはね、もうで、あ、これはポンできるな、うん、ああ、これはもうスーピンだ。ああ、これで、はい、はるちゃんの流れですね。リーチピンフ、ドラドラ、ウラウラ、あらまやられっぱなしですね、破裂、うん、破裂、はい、ここははるか流れとなりました。そしてね、トン3曲、梶本さんの親番、うん、罰ゲーム赤木さんに踏まれる。朝ピンやったら全然踏めるけど、私梶本さんは失礼やけど踏まれへんわ。ちょっと、うん、やる、できる自信ないわ。いや、意外と喜ぶかもしれない。喜ぶかな。意外と、うん、ほんまや、私の酒に付き合わせましょうか今日ね、罰ゲームは。お金なくなる、お金なくなる。ほんまやな、純子ちゃんも来るからもっとなくなるんじゃん、どっちも飲むから。めっちゃ純子ちゃん結構飲みますいつも、うん、この前、うんうん、1時間半ぐらいでワイン4本飲んで、え、4本2人で、2人で4本まだ1人2本やん。そうですね、純子ちゃん全く覚えてないですけど、すごい合いそう。私もワイン何本か開けていつも記憶なくなるから、すげえ、強くはないんですよ。ワインを本開けるっておかしくなります。4本はすごい、確かに2人で4本すごい、だいたい私1人1本やから、うん、1人1本でもだいぶあるけど、いやいやいや強いよ、うん、強い。ワインだいぶ頭痛くなりますね。ならへんならへん、次の日がもうガンガンしまなかったですね。なんかポカリスエットの飲んだ治りますよ。余計逆やん、ほい。いやいや、2日目の時ね、あ、次の日、あ、次の日、はい、風本さん何やかんや言ってたら親でカンパチのリーチを打ちました。カンパチ、はい、カンパチは山に2枚、さあ、うん、ゆきちゃん天敗、ゆきちゃん行っちゃえ、カンパチやで相手、とりあえずEピン、あー、当時Eピンの方来ちゃった。はるかはちょっと追いつけなさそう、うん、うん、さあ、Eピン、安牌、うん、もう次曲げるんちゃうね、こう、ペン3ピンになっちゃったらもう曲げちゃってもいいかなって感じですけど、うんうん、さあどうする、9ピン9ピンとか、あ、でも展望があるからあんま行きたくないかな、うん、9ピン9ピンとかでも面白そう、急走切るんやったら行こうかなって感じ。迷ってる、いいピン切った、はい、うん、でもさ、ちょっとホッとしてますね、うん、顔が、うん、で、うん、そう来る、缶ビール1本開ける間に寝ちゃう、開ける前に寝ちゃう、かわいいな、かわいいですね、かわいい、まあ、王将やったら耐えれるな、朝ピンのおごりでもね。
王将ね、王将行っても無限にビール飲まれたら結構高いですからね。うーん、ワインおろすワインないやもんな。ないな、王将には。金品が萩さんと結婚して1日で離婚届け出された。1日で離婚ってできるんですか？できますよ多分。あ、そうなんや。別にできるんじゃないですかこれ。知らんかった。半年とかしたらあかんと思ってた。そんなことはないはず。1日持たんのじゃ。12時間ぐらいで離婚するわ多分王将ワインあるんや飲みに行こう今度ワイン白赤ロゼロゼいいね。ロゼワイン、ロゼワイン、シャンパン、サングリアとかの可愛いのでいいわ。サングリアか、フルーツ入ってるやつ。そうそうそう。あ、新婚旅行から戻ってきて、それドラマであったやつじゃん。結構リアルです。結構リアルですね。まあでもなんか要はある話やからドラマになったんじゃないかな。あ、パス当たるで、パス危ないで。急走、せめて急走。ないとなったかな。置いてもいいよ、置いた、降りた、うん、偉い、大人や。じゃあ大丈夫やん、4本おろしても4000やからいけるっしょまあ思ったより安いけど ね。じゃあ行きましょう。王将買ってもらおう。今日買ったらそんなって言うとあれやけど、そんな 安いワインで大丈夫なの全然大丈夫です。私安いワイン好きなんで美味しいワインとかで、うん、全然もう胃に入ったら一緒ですじゃあもうアルコール飲んどきアルコール飲んどこお、旬やったけど。でもね、これリーチしてよかったですね。こうみんな泊まってくれますもん ね。うん、流局しそうですね。うん、お、嘘を切ると天敗ですが、さすがに切れんな。チートイ、数層切っても天敗やけど、さすがに切れんな。無理やな。てか、安牌がないのこれ。6、6、6、6、6、6、7、7、7、7、チーピン全部取ってますわ。あ、パス。なんで、パーピンがまだかなりマシかな。ナースですからね、普段。うん。うん、まあ一番安全で言うとパーピンですけどね。どうでしょうね、パーピン、うん、パーピン来ました。うん、はい、流局しました。カジヤンさんの一人天敗、ね、はい、8000点になりましたね。ジャンプの違いで埋められる溝が生じて離婚は結構リアルにありそうですね。ある。私結構もう人と揉めるんて、麻雀のこと以外揉めんかもしれないなんでこっちなんて、こっちやろみたいな切るやつとか、それがですね。ドラがリャンソー、アサピンさんもそんなありそうですね。彼女とかできてもこうジャンプの違いでね。ジャンプの違いっていうか、うん、なんかもう感情論で話されると多分切れます。あー、でも終わっちゃうんだ、うん、うーんらしいですよ皆さん。切れはしないけど、え、切れられるんとか嫌やな。そうなんや。なんか例えば自分がすげえなんか、うんうん、配信対局のごっつい出て、はいはい、うん、負けた時とかに、負けてきた、うん、帰ってきた時に、あ、言われたなんか自分がこれこうやったんかなとか悩んでたところ、うん、あそこあれいかんの、男らしくないやろとか言われたら多分ムカつきます。それはでも気持ちわかる。私もなんか自分の配信になって悪いと思ってもなえって言われたらね、やっぱ追い打ちかけられるとね、辛いですよね。理由が男らしくないとか言ったら本番多分腹立ちますね。理由がね、こっち切った方がこっち受けてこうこうこうとかやったらね、そういうのは全然いいんですけど。朝ピンディングしそうか、DV はせんと思う、せえへんっぽいけどな。なるほどね、確かにそういうのは嫌ですね、うん、理論的じゃないことはね、うん、ちょっと嫌やな。これは言いそう？リーチはかかってないね。まあ言いそうかな。言いそうだね。うん。一通固定はちょっとやりすぎやしね。うん、お。お、いい、まあ、これで一通一瞬逃した形にはなってるけど、うん、全然形はいいからね。これは何？切るかな？私 DV キャラ納豆やん。そう、赤井さんに DV されて困ってるんですよ。アルチューの DV キャラって最悪じゃないなあ、
酒飲んで帰ってきた赤木さんにね、踏まれる踏まれる踏まれて男らしくないそれ言ったらあかんやんそれはもう12時間で離婚しますわね。12時間離婚やなおさあ、ギャンパスとドーピンめっちゃええやん、まあ、リーチャードね、多分頑張れ頑張れ、うん、大丈夫 か, か, か大丈夫かな、ギャンパスとドーピンローピンとかね、大丈夫大丈夫やろか、カジヤ追っかけるごっつい追っかけ、まあ、もう状況が状況だけね、追っかけるんちゃうこれ、スーチーピン、これは行くんちゃう、うん、あ、行かへん、大人、おお、うん、降りた、あ、これ、上がれとった、うわー、カジマさん一発、かわいそう、このペンカンチーピンが、うん、うわこれは辛いね、うわめっちゃ喜んで笑っとう、カジマさんうわー、バイスリー、バイスリーバイスリー、いや急に裏返りましたね、これなんとなんとも男らしいガッツポーズしますけど、うん、240Z ナースから取ったったなハルちゃん行っとって上がっとったのにな、うん、ダブドンで上がってましたね、ね、一品通りそうだったけどね、割と私行ってもらうな、お、喧嘩や喧嘩喧嘩、いや喧嘩しないですよ、うん、ハルちゃんめっちゃ合わせてくれるんで、そうっすかねーって思ってなくても言うんでよー、後で注射されるな、確かに注射器持ってきてた、怖い、注射器持ってきてるかなあでもね、かなり丸くなってきましたね、これで、うん、注射だけはほんまに年取っても嫌っすからね、あれほんまに別に、うん、全然いいですよね、結構嫌、私耐えれる、うん、もうテンパリーチするかな、カンディアンピン、ドラ表示配待ち、うん、もう行かない行かんかったね、ふにゃふにゃしてましたね、でも現状ね、うん、今いるんだけどね、もうみんな会いたくなっとうやん病院に会いに行こうとしてるやんどこの病院とかさすがに聞け、うん、行こうかな、行くか、行かない、うん、これでリャンピング薄くなってくる、カジヤンさんもチートイですね、チートイでテンパってない、テンパではない、いいシャンテン、リャンピングが重なったからだいぶね、うん、あれですね、ゆきちゃんが厳しいな、あ、これで、これで、うん、いいんじゃない、なんとつもりさんアンコウの方リーチ、おー、いいやんいいやん、テクニカル、テクニカル、あれちゃん展望隠すの癖やらしいな、でも私もあそこ触ってまう気持ち分かるな、赤木さんめっちゃ隠してる私もしてまう、勇敢不条の時とか何回か、言ってよそれさっき、なんで今頃言うん、何回か注意しようと思って注意してさっき、なんで今頃つもりさんあんこちゃう、あれつもりさんあんこじゃない、あ、違うわ、ごめんなさい、さんこ違うわ何見てんねんってか怖いやん、もうちょっと優しくしようよ、うん、誰でもミスはある、橋本さん、言いそうかぶって頭抱えてました、ああ、あー、鳥が3つ、パーピン、いいピン、良さそうですけどね、うん、山には2枚、これは何キロかな、松浦さんが激横でした、誰、松浦さ ん誰って勇敢不死の、あー嘘、言ってくださいよ、さっきサピンさんが言うべきでしょ、私にすぐ直したのに、でも分かるわ、私フリーの時もあそこ持ってるわ、あ、お、いいピンが、はい、ちゃんから出た、リーチ、リーチ3丁、うん、3巻、うん、8000は1万、はい、難入しましたね、親がはるちゃん、うん、ドラがリャンピン、うん、あ、ほんまや、癖やわ、分かってなかった、普通にしてるわ、じゃあ、はるかと私って似てるってことですね、打ち方
打ち方、うん、癖、癖、うん、難入、Z の言わないは F1 レーサー、覚えた、うん、覚えた、もうテラノザウルスも分かるし、結構賢くなってから最近トリケラ、トリケラドプスな、もう分かる、次の3つ今ね、みんなの大好きな純子ちゃんがね、お帰りになりましたね、はい、お帰りになるようです、ね、また次回ね、はい、来てほしいですねあれちゃん、展望エラーばっかりやな、うん、あれ指に反応してるんですよ、うん、あそこに指入れると展望エラーになっちゃうんですよ、あれ後で遥かにこう怒っときますね最後に一言って言われてますが、最後に一言、最後に一言、お疲れ様でした、お疲れ様でした、失礼します、はい、はい、僕頑張るで、じゃあお待ちしております、うい僕頑張れて会えるねはい、ということでお疲れ様でした、はい、で、カジアンがリーチE1 とパーピンのシャンポン、エースシャンポン、 E1 が1枚か、うん、E1 パーピン、うん、みんな雀荘で働いてる女の子だよ、みんな、僕もみんな、僕も梶本さんも女の子って言いましたよアサピンの隣きつかったよそりゃ、ねえ匂いめっちゃかかれとったもんカジコとアサコとはどこで会えるんだ、カジコさんは麻雀博物館、麻雀博物館、アサコは、アサコは雀作、雀作で会えるそうです、隣の人グラブってる、何切るかな、うーん、何は通ってなさそう、切りづらいね、ユミタンはチャイナ君神戸店で、あ、パーピンが出ました、おい、梶本さん流れとなりました、おい、うん、リーチ3つ漫画、はい、ウーピンの方通ってるけどね、ドラが、うん、ドラが使ったからパーピンの方切ったらそっちが、うんうん、仕方ないね、カジオさんが悪い、はい、何2曲になりました、親がユキちゃん、ドラが何、ユミタンはどこで会える、え、さっき言ったで、チャイナ君神戸店で、チャイナ君神戸店、うん、錦ビルの5階、そうた、もどもど、おえ、なんで吐くねん僕の言い方に対して、え、あ、そういう意味こう喋ってはいるけど、サフィンの頭の中は今日のグラブで修正でいっぱい、そうやと思う、割とそうかもしれない、サインもらえる、全然なんぼでも書きますよ、まあ梶本さんが串っぽいな、串、うん、ずっと神戸だよ、でもね、どっか栃木に行きたい、違うとこ、うん、神戸じゃないとこでなんか住みたい、最後は、最後は戻ってこんない、え、途中なんか、お、モーリーちゃん、ハルちゃん、そっちいぴん、もうめっちゃいいよ、現実的に行きましたね、うん、ここは、うん、一瞬で張ってたかって感じの、張ってないか、張ってはないか、ここはハルちゃん上がれそうですね、貼ってましたね、パンチーソーとかで貼ってた、うん、陳一にいたり、まあ貼ったけど、まあ実際ね、あの形でピンフだったら十分やと思います、十分やな、おお、ああ、今次のつもはが見えた、チーピンやった、うん、チャンハルの上がり、はい、裏はなし、リーズもドラドラ、ドラさんか、リーズもドアドアド、うん、マンガン、え、アサピンが福井、僕は福井です、うん、なるほど、うん、時間なんでなくなるん、後で打つで、6回ちゃんと見てや、見れる時間じゃなくなるんか、見れる時間じゃない、仕事かな、グラブルかもしれん、グラブル、うせやんグラブルに負けた、うん、え、福井いいやんね、なんか
のどかそうで行きたいけどな、うん、のどかです。うん、福井の人ってなんか優しい気がする。藤田社長福井です。うー、福井好き。でも何回か行ったけど、でも福井住んだことあるってなかなか出会え。うーん、返品です。やめてないです、やめてないですけど今梶本さんに番組を乗っ取られてます。ハイジャックやったっけ、なんやったっけ、ハイジャックちゃうわ、ハイジャック、ちょ待って思い出すか今撮って、ハイジャックでいいような気がする。なんやったっけ、なんやったっけ、バスジャックはハイジャックのバス前やな。なんか、ま、もう分からんなってきたわ。ジャックでいいんや、なるほど、ハイジャック、あ、合ってたんや、うん、ハイジャックでいいんちゃう。うん、オッケー。お、はるちゃん引っ掛けた、リャンソー待ち。お、はるちゃんリーチ、うん、ちゃんはるリーチ、カディアンド、とりあえず情報少なすぎて売っちゃうみたいな感じのやつやね、うん、させたいみたいな感じかな。で、あ、売った、うん、ロン女性陣強いっすな。はい、はい、リーチ、シロ、ドラ、レンデン、うん、6000、うん、女性が強い、女性の連勝ですな、カイリトンならずですが、うん、まあまあまあ、うん、まあね、あー、カニ食べたい、美味しそう、ね、カニね、実家いる時、実家いる時、カニとカキとね、うん、めっちゃ美味しかったんですけど、カキってわかる、カキわかる、え、カキでしょ、うん、そうそうそう、うんうん、ほんの今度はサピンの実家行こう、食べに、ね、挨拶に ね、そろそろね、そうそうそう、行きましょうか。なんかもうコマーシャル映ってるけど、コマーシャル映った、コマーシャルに透けて赤井さんの顔映ってるけど、透けた、そう、はい、うん、そうか、あ、カニ、あれ、これって携帯は赤井さん、違う、あ、それでも春ちゃんのっぽい、大丈夫か、多分ね、はい、多分春ちゃんの、ちゃん春の、ジュンコちゃん忘れてたのかな、それの忘れたらもう、だい、もう嫌でしょ、もうね、戻ってこない話、うん、親も、親の実家もネズミいんの、出えへんわ、出えへん、そんな大丈夫や、ムカデは出るけど、え、通われる、ムカデは出る、ムカデ出るまでに、大丈夫かな、この2回ぐらい見た、私も見たことある昔。え、なんかムカデって殺してもまだ生きてるでしょ、知ってた、まあ、半分にしてもまだこうやって、まあ、それは殺しきれてないんや、あ、そうなんかな、うん、なんかあれってなって殺したのに、虫ってまあ そんなに即死せえへんから、うん、あ、即死、そうそうそう、え、熱湯かけたら死ぬの、ゴキブリとか熱湯かけたら死にますね、でも私と間にどっか行くくない、まあ普通はコットの熱湯、うん、ゴキブリはちょっと触られへん、私、うん、触れます、ゴキブリは嫌ですもん、うん、ネズミも触れん、潰すのも嫌やから、あのスプレーでやります、大体、いいなぁ、でもカニもカキもね、うん、ジーは油に弱い、油に弱いのか、うん、それは分からん、あ、でも取られへん、たまに外ゴキブリでこんなん入ってきません？これぐらいの。そんなでかいの？一回入ってきた、家に、私の部屋に入ってきて、取れんくて、お母さんに2000円払って最初取ってもらった。なんか1000円やったら、いやいや私もとか言われて、2000円って言ったら、ちょっと値段上げたら、んなやるわっつって取ってくれた。ほんまに払いましたからね、2000円。へ、面白くないですよ。ね、取ってくれるね。彼氏ができたらいいんですけどね、ただで、0円で、2000円で、彼氏にも払わなかったの、嫌やな、そんな彼氏とは付き合いたくないな、ゴキブリ駆除代行、2000円、はい、じゃあコマーシャル行きましょうか、はい、そうですね、はい、こちらコマーシャルをご覧になって、はい、そうですね、お待ちください。